これ器まで食べられるってやつかね。うん。あるこういう作り方。ここが決勝戦らしい。そう、なんだっけ、なんかの番組で、ここの方。高いんじゃない？1900円だ。手ぬぐい。Oh yeah. So okay, this. Yeah.あ、ここ5000円だ。久しぶりの湯葉。